はい、じゃあ始まりましたハイチのダラダラジオ第234回でございます。で、今回テーマがですね、事務所に入ったんですかっていうテーマで喋ります。で、今日投稿日が4月1日なんですよ。で、まあエイプリルフールに投稿してるんで、そういうネタかなみたいな感じのするタイトルなんですけど、全くそうじゃなくって、普段のダラダラジオだと思って聞いてください。全然その嘘ネタとか入ってない、小ボケがないトークなんで、ごめんね。そこはちょっとご容赦ください。じゃあね、早速これ話していくんですけど、で、なんでね、今回このテーマにしたかっていうと、先々週ぐらいからかな、メールでね、ちょこちょこ来たんですよ。で、事務所に入ってるんですかとか、ウームに所属してるんですかみたいなのは聞かれたこと何回もあるんですけど、入ったんですかとか、ウームに入ったって聞いたんですけど、みたいなのがね、メールでちょこちょこ来たんだよね。で、よくわかんないんだよ、その元ネタが。で、なんかあったのかなわかんないんだけど、で、それもあったのと、で、実は3月にですね、ちょっとあることがあって、その事務所関係でね。で、まあ、それいつか話そうかなと思ってたから、まあ、いいタイミングだしと思って、まあ、今回このテーマで話していきます。で、まず、結論から言うと、事務所には入ってないです。はい、所属はしてません。で、ちょっとややこしいんですけど、自分この今見てくれてる、これメインチャンネルね、勉強チャンネルと、一応サブで、サブチャンネルでゲーム実況も一応持ってるんですよ。まあ、ちっちゃいチャンネルなんですけど。で、ゲーム実況の方は、事務所って、っていうわけじゃないんだけど、一応所属はね、入ってるところがあるの。ゲームチャンネルのみね。それはもう事務所、事務所っていうか、そこのね、ところに許可も取ってて、それでメインチャンネルはフリーにしてる。だから一応メインがね、メインがメインって言い方おかしいけど。なので、まあ普通はフリーっていう風に言っちゃってるんですけど、うん、だからまあフリーだと思ってもらっても構わないです。うん、自分はそう言ってるしね。で、その何があったかっていうと、3月にですね、まあある、っていうか、まあおそらく、ちょ、名前は伏せますけど、その YouTube の事務所では、まあ大手ですよね、のところから、まあお声をかけていただいてですね、で、実はその会社の方とお話をしてきたんですよ。そうなんです、3月に。そう、で、話してきて、で、まあ所属するかどうかっていう、まあ話だったんですね。で、正直、その、まあ面接というか、お会いして話すまでは、95% ぐらいも所属しない気持ちで言ってたんです。まあ、失礼な話なんですけど、ただ、どういう風な企業理念、まあ、企業としてね、考えてやってるのかとか、自分もともとさ、社会人をやってるし、今も自営業やってるんで、その YouTube だけっていう形じゃないからさ、その社会人としての考え方とか、企業としての考え方とかがすごい聞きたくなるタイプなのね。やっぱ自分も働いてた人間だから、その会社員やってたからさ、だから、そう、それも聞きたかったし、で、別に絶対所属したくないっていうわけではなかったから、聞きに行ったんですよ。で、すごくいい方でお話しいただいた方もね、男性二人と話をさせてもらったんですけど、で、そのメインで今回お声をかけていただいた方は自分同い年で、そう、同じ学年だったんですよ。そう、年もね、学年もね。で、まあ、そんなこともあって、で、しかも、すごい買ってくれてて、その自分のチャンネルのことを、なんか、こう、なんつうのかな。そう、なんか、じゃあ、まず入って下積みから頑張りましょうとかじゃなくて、もうかなりこう、なんだろう、上の立場から、もう全然行きます。自分が上にこう声が、なんだ、通しますんで、ぜひ、やっていきませんかみたいな。そうで、こう、熱を持って話していただいて、で、やっぱり人の心は人の心が動かすものだと思ってて、やっぱり動かされたわけ、俺は。そう。で、まあ、95% 入んねえなって思ってたんだけど、50までいかなかったけど、でも多分60ぐらいまでは減ったんだよね。所属してもいいかな、ここで頑張ってもいいかなみたいなのを40ぐらいまで持っていくぐらいのその方のすごいこう熱量があったので、こういう人たちがいるとこだったらいいのかなとも思ったし、まあ、チャンスではあったからさ、事務所に入るって、しかもさ、大手だったからね、うん、コラボもしやすくなるしね、やっぱりなんだ、その団体に入ると、事務所に入るとさ。でも、まあ、結果ね、その、断ったんです。そう、今回は、お断りさせていただきますと、うん、いうふうに連絡をして、で、なんでかっていうと、今のさ、YouTuber の流れっていうのは、まあ、よく話すけど、YouTuber のその人が、まあ、商品価値として出るわけよ、メインとしては。まあ、じゃあ、すごい有名な方で言うんだったら、はじめ社長とか、はじめさんとか、ヒカキンさんとかいらっしゃるでしょ？はじめさんっていう方が商品なわけ。で、はじめさんっていう方にファンがつくわけ。だから、はじめさんが、その大好きな方が作った動画だから見てみようになるわけよ。だから、はじめさんがイベントに出ればイベントに行きたくなるし、はじめさんのグッズが出ればグッズが欲しくなる。その方が商品だからね。っていう形がメインだよね。
そう。そういう方たちがやっぱり YouTuber として今上の方でやっぱ活躍されてるわけよ。でも、自分はハイチって名前でやってますけど、ハイチっていう名前を認識してないユーザーの方の方が多いの。うん。とあるさんとかね。とある男さんっていう普通に呼ばれるし、自分が、そのハイチって人間が好きなんではなくって、まあ、例えばチャンネル登録してくれてたり、動画を使ってくれてる方はね、自分が作った授業だから見てるんじゃなくて、見た授業が分かりやすかったから見てくれてるっていう解釈でいる。多分間違ってないと思う、それは。だから、ハイチっていう人間が、なんだろう、にファンがついてるわけではないんですよ。だからさ、自分がさ、動画投稿するじゃん。例えば、まあ、ふざけた動画じゃないけど、トーク動画とか撮った時に、登録者今何万 ?36 万 ?7 万 ?37 万かな?いるんですけど、再生回数1万とかもいかないんだよね。俺のチャンネルって。普通は行くんだよ。その人にファンがついてたら。だから37万いたら多分20万再生とか行くと思うんだよ、普通に。そう。だからそこの差は大きい。でも、逆に言うと、自分のメリットとしては、その顔が知られてないっていうか、ハイチという人間が売れてるわけではないので、別に街中で声かけられることもないわけ。普通に歩けるし、俺、街中を。でも、それでいいの。自分は。そう。もともと、授業動画って俺顔がほとんど出ないようにね、板書の邪魔をしたくないから、基本的に腕しか映らないように気をつけながら撮って、主役は見てくれてるみんなと板書が主役だから、俺の中では。そう。で、そこに、俺の声で、なんだろう、サポートできるような授業を組み立てるっていうのがやっぱり理念なんで、で、じゃあなんで顔出してやったかっていうと、そのトーク動画、悩み相談とかさ、その勉強の仕方っていうのは、まあ、ダラダラ上で話してきましたけど、やっぱり顔で表情で伝えた方が絶対伝わると思うんだよね。それは、塾講師やってる時のやっぱり面談だよね。みんなの、実際の生徒と顔を合わせて話してる時は、表情とか、目線とか、その辺を使って伝えていくものだから、そう、だからその方が伝わるんだったら顔出そうと思って始めたの。実際あんまやりたくないんだけど。そうそうそう。で、そういった面もあるし、もし自分が一人身だったらね、そう、結婚してなければ、全然、多分所属者だと思うんだよね。ただ、息子がいるからさ、子供二人がいるんで、あの二人に迷惑がかかってほしくないなっていうのはやっぱり大きいんだよね、この先。まあ、別に、ね、俺、その、変な動画とか、エンタメ系やってるわけじゃないから、別に父ちゃんがさ、YouTube で授業やってるってなっても、それで、なんか、お前の父ちゃんさ、みたいなのはならないと思うんだけど、でもまあ、YouTuber っていうイメージは、ね、そんなに良くないし、世間的に。ね、ナイナイ君のお父さん、YouTuber やってるらしいわよ、みたいな。なると思うんだ、この先。まあ、俺が YouTube どこまでやるかは知らないけど。そう。だからこそ、なんかそういったことも考えて、自分が、なりたい方向とは違うかなと。もちろん、知名度を上げたいし、いろんな方に授業動画を見てもらいたいし、やっぱり今でも一番悔しいのは、もっと早く知りたかったですって、もっと早く見つけたかったですって。そう言われると、自分がもっともっと頑張ってこう、なんだろう、知ってもらえるような活動ができてれば違ったのかなって毎回思うし。でも、そのために事務所に所属するのは、今は違うのかなって思って。いや、これ相当悩んだんだよね、実際。本当に相当悩んだ。だけど、まあ結果としては断るっていう形にしました。で、別に俺これ話してないからさ、誰にも話してないんだよ。なのになんでこうなったのかなっていう感じがするんだけど、まあなんかね、今回そういう、まあ、メールがね、いただいてたんで、そうそう、まあそのね、聞いてくれてる方の中にもしかしたらそういう噂を聞いた方もいたかもしれないから、まあね、一応話をしました。まあ結論としては所属してないよっていう、これからもね、フリーでやっていきますので、まあ、よろしくお願いします。はい。まあ、自分は、なんだろう、ガンガン告知していくタイプでもないんでね、なかなかあれですけど、でも、こう、やっぱり、さっきも言ったように、もっと早く知りたかったなっていうのは悔しいとこなんで、で、みんなも、同級生にさ、なんか、嬉しい話だよ。同級生に広めるとさ、ライバルが勉強できるようになるから、嫌だっつって、こう、言いにくいみたいな。いい。それはね、全然いいんだ。いいんで、例えば後輩とかさ先輩にくいかなんか後輩とかにねなんか言える時があれば広めてくれると嬉しいなと思います。自分も頑張るけどぜひねその辺でみんなの力も借りれたら嬉しいなと思ってますんで、はい、ちょうどね今日4月1日で新年度になりましたんで今年度かもうぜひ、一緒にね頑張っていけたらと思います。はい、という感じです。
まあ、なんのこっちゃって話だったかもしれないんですけど、まあ、どうしてもちょっと伝えたいところもあったんで、今回はね、この話をさせていただきました。はい、という感じで、今回はハイチのダラダラジオ第234回、事務所に入ったんですかっていうテーマでね、喋らせていただきました。今回もね、最後までご視聴いただき、本当にありがとうございました。では、また次回、多分みんながあれかな、明日から学校始まるよ、みたいな時になるのかな、ちょっとわかんない。入学式はもっと前か、だと思うんですが、まだなんか喋っていきますんで、もしよかったら。またね、次回も聞いてみてください。では、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。